一杯のジャスミンライスから始まるタイの屋台の香り高い朝食はあなたの日常を特別な一日に変えてくれます。まずは柔らかく炊いたタイ米の上にふんわりとスクランブルエッグを乗せ、その横にはパクチーとキュウリのみじん切りを彩りよく添えます。お肉は鶏のバジル炒めを選び、ピリッと辛いチリソースで味付けし、目玉焼きも添えることで本場の屋台の雰囲気を演出します。食欲をそそる香りを放つライムの輪切りと刻んだ青ネギをトッピングすれば、まるでバンコクの朝市にいるような気分を味わえます。このアジアンテイストな朝食で、いつもの目覚めをちょっと贅沢な時間に変えてみましょう。気になった方はチャンネル登録と、もっと気になることがあればコメントで教えてください。